分の力を伸ばしてくれる大学はどういうところなのかとか、自分が学びたいことが達成できる大学はどこなのか、自分に合った大学を見つけるプロセスがある必要なのかなっていうふうには思います。今日は海外大学進学の準備についてお話をしたいと思います。ゲストは高島さんです。ご紹介お願いします。はい、皆さんこんにちは。留学フェローシップ代表の高島亮介です。今アメリカのハーバード大学の4年生です。よろしくお願いします。高島さん、海外大学の進学準備ってどんな感じで進めていけばいいものなんでしょうか？そもそも海外大学受験、入学審査っていうのはどういうものかと言いますと、基本的には、日本でいう総合型選抜、AO とか推薦に割と近いの形かなというふうに思います。つまりどういうことかというと、一発勝負で試験を受けて点数でもうそれで全て1点でも満たなかったら不合格みたいなことではないということですね。で、そういうような入試体系、入学審査体系をとっているので、いろんな、提出物があります。で、例えば、自分について説明する、エッセイと言われる英語の文章であったり、学校の成績とか、学校の先生からの推薦状、それ以外にも、英語で授業を受ける場合は、英語力の審査の、テストの成績ですね。いろいろ、他にも必要な書類というのがあるという、そういう形になります。自分のそのキャラクターに合った学校がどこなのかみたいなのを総合的に探すことっていうのは大事なんですかね。そうですね。よく言われるのは、海外大学の場合って、マッチングというふうに言われまして、結婚みたいなもんだってよく言われるんですけども、ある意味、4年間付き合う、大学を選ぶわけですよね。で、その4年間、4年間だけじゃなくて、本当もう一生もの付き合いになるわけなので、じゃあ自分の力を伸ばしてくれる大学はどういうところなのかとか、自分が学びたいことが達成できる大学はどこなのかなとか、あとは、そもそも自分が、教えを受けたい先生がいる大学、じゃあどういうとこかなとか、4年間暮らすわけなので、暮らすのにふさわしいところ、寒がりの人にボストンをおすすめしないですよとか、そういうところも含めて、本当に自分に合った大学を見つけるプロセスが、ある意味出願なのかなっていうふうには思いますね。なるほどですね。自分を知ることも、大学進学準備に大事なことなのかもしれない。まさに本当にそうですね。大学を知ることも もちろん大事なんですけども、最終的にやっぱり自分のことをちゃんと伝えないと正しいマッチングって絶対に起こり得ないので、そういう意味ではちゃんと自分のことを知ってきっちり伝えるっていうところが一番コアの部分かなと思いますね。単にランキングみたいな数字で判断したりするというよりは、自分を知って相手の特徴とかを知った上でこうマッチングをしていくっていうところがまずすごく大事なステップ。はい、そうですね。で、大体自分の受けたい大学の方向性っていうのが見えてきたら、あとは準備っていうふうになると思うんですけど、この大学に行きたいなみたいなのをざっくり決める時期って知り合いが望ましいでしょう。本当に人それぞれだと思うんですけれども、大体やっぱり高校2年生ぐらいの時期にはこう考えていると、十分余裕を持って準備できるかなとは思いますね。特に高校2年生の、夏休みって一番時間が取れる時期だと思うんですけども、その時ぐらいに、例えば自分は日本の大学に行きたいかなとか、海外の大学に行きたいかなとか、どんなことを大学で学びたいかなとか、そういうことをこういろいろ考えて、で、例えば信頼できる先生に相談したりとか、留学をしている先輩に相談をしたりとか、いろんな留学のイベントに行ってみるとか、そういうこういろんなことを含めて準備を始めるというか、検討を始めるっていうのがいいのかなと思いますね。何年ぐらいからその方向性をちょっといろいろ調べたりとかし始めて、そこから自分の目指す方向性に合った準備、例えばエッセイですとか、語学のテストの準備とかというのを始めていくという。そうですね。やっぱりね、早ければ早いほど準備の期間はもちろん伸びるわけなので、例えば情報集めとかはもっとね早くできればいいかなと思いますけども、16、17、18歳って全然また変わるので、やりたいことなんて毎日変わっていくと思う。僕もどんどん変わっていったんで、そういう意味では高校2年生ぐらいに最新の自分の興味と大学でやりたいことみたいなことを考えて、ちょっとずつ絞っていく時期に入れればいいかもしれないですね。先ほど必要なものの一番目にエッセイを挙げていらっしゃったんですけど、いいエッセイを書くためにどんな準備が必要、どんな高校生活とかを過ごすことをお勧めしていますか？これは難しいですね。そもそもまずいいエッセイと何かって話だと思うんですけども、エッセイを、求められる大学と求められない大学いろいろあるんです。
ですが、求められる大学の場合って、まあ、エッセイがほぼ唯一その人のことをその人の言葉で知れる機会なんですよね。例えば学校の成績で点数見て、この子国語で国語英語できるなとか数学できるな分かると思うんですけど、どんな子かって分からないじゃないですか。その子がどんなことを学校外でやったかって、活動を見ても活動で何をしたかは分かっても、その人の姿って分かんないじゃないですか。価値観とか分かんないですよね。先生からの推薦状でもエピソードは分かっても、自分がどう考えてたかって分かんないですよね。そういう意味で唯一本人の言葉でその人がどんな人か、どんな価値観を持っていて、どんなことを普段考えているのかっていうことを、まあ、知れる機会になっています。なのでそういう、まあ、いいエッセイというのは、その人らしさがその人の言葉で正確に伝わる文章が、まあ、いいエッセイなのかなとは思いますね。先ほどマッチングっておっしゃってたんで、その自分らしさっていうのがしっかりこう自分で分かっていて、それをしっかり文章にできるっていうのが一つ準備として大切なことということですね。そうですね、はい、なのでここで大事にしたいなと思うのは、こう自分らしさを伝えるということと自分の強みをアピールすることって現実には違うということだと思うんですよね。で、入学審査っていろんな側面を見て合否を決めるわけなので、こう全ての要素でアピールする必要じゃないんですよ。全てのエッセイでも成績でも学校外の活動でもいろんな場所でもうアピールアピールアピールで、私こんなにすごいんですよって言い続ける必要があんまなくて、それよりもその人がどんな人かっていうのをちゃんと伝える、自分はこういう人ですよっていうのをきっちりこう大学の皆さんに伝えるっていうことの方がはるかに大事なので、周りから見てすごそうだと思われるようなことをあえてたくさん書くみたいなことは別にする必要ないっていうのは伝えておければいいなとは思います。自分に合った大学を探すのってすごく難しいなと思うんですけど、どうやって探すのがおすすめですか？もう全部の大学から選ぶって無理だと思うんですよ。もうある程度当たりをつけるしかないとは思います。で、一つのつけ方はいろんな留学の経験者が集まるイベントあるので、まあ、私たち留学フェローシップもそういうイベントをたくさん企画してるんですけれども、まあ、そういうところに行ってみて先輩の話を聞いて、そこで出てきた大学名をまあちょっとメモってみるとか、まあ、そういうところから始めるのも一つですし、あとはいろんなこう留学経験者がブログを書いていることとかもあるので、まあ、そういうところから調べるのも一つかなと思いますね。で、もちろんその大学で学びたい学問が決まっている場合は、自分が勉強したいことがその大学で学べるかって本当に大事な要素なので、例えば研究を本当にしたいと思っているのであれば論文を見てみるとかも一つ面白い方法かもしれないですね。それ以外にも例えばその学問領域のまあランキングを見てみるとか、そういうこともおすすめかなとは。大学のウェブサイトなんかもチェックした方がいいんでしょう？だいたいこういう大学がいいかなっていうの当たりがつけられるようになると、そこからはまあ一次情報に当たるっていうのが一番大事かなと思います。まあ、一次情報っていうのはまあ2つあって、1つ目がその大学の公式のウェブサイトですね。ここに書いてることはもう大学が言ってることなので絶対正確なので、まずそこをちゃんと見てどんなキャンパスライフを送っているのかとか、どんな仕組みで入学審査進むのかとか、そういうことをチェックしていただければいいかなと思います。で、もう一つの一次情報が、まあ、当然個人の経験にはなるんですけども、先輩の経験をちゃんと聞くっていう話で、まあ、この大学がいいかなと思った時にはその大学の、先輩に話を聞いてみるっていうのも一つかなと思います。で、大学によっては例えば大学のアドミッションオフィスという、まあ、入学審査をする係の人がいるんですけども、そこに連絡をすると日本人学生につないでくれたりとかするんですよね。日本人の先輩、日本から留学した先輩に直接つながり作れないなと思った場合は、直接大学に連絡してみるのもありかもしれないですね。海外大学のウェブサイトって見たことない方もいらっしゃると思うので、ちょっとこうどういう風に見ていくのかっていうのをぜひ高島さんのガイダンスに一緒に見てみたいんですけど。はい、ここに巨大本があるので、見てみたいと思います。お願いします。まあ、ハーバードで行きましょうか、一旦 ね、うん、そうですね。はい、じゃあちょっと検索してみたいと思います。英語で検索です。まずそもそも英語で検索しなきゃいけないですもんね。なのでまず自分の大学、調べたい大学の英語名、ハーバードだったらハーバード、まあ一応ユニバーシティ行きましょうか。ハーバードユニバーシティで、今回は何について調べたいかというと受験について調べたいので、アドミッションと入れてください。これで検索してみたいと思います。そうすると、はい、一番上にアドミッションズっていうページが出てきます。
このページに基本的に入学審査に必要な情報は全て載っているので、まあ、このアドミッションのページは絶対に押さえておいてください。今だったらコロナにどういうふうに対応しているかとかも載ってますね。で、多くの大学ではこのアドミッションのページにその大学の良さもまとまって掲載されていることが多いんですよね。で、ハーバードも Why ハーバード、なんでハーバードがいいのか、なんでハーバードにみんな来た方がいいのかってことを、まあ、いろいろ書いてます。見てみましょうか。あなたが世界を変える前には世界についてあなたは知らないといけないので、だから世界を知るためにハーバードに来ようということらしいです。シンプルですね。シンプルですね。シンプルですね。でもここに書かれてる内容って結構大事で、というのも大学の教育理念ってこういうページにやっぱ書かれてるんですよ。で、いろんな大学ミッションっていうのをちゃんとやっぱり載せているので、ハーバードもハーバードのミッションって調べたら出てくるんですけど、その大学がどんな人をどういう形で育てていきたいかってことをちゃんとウェブサイト書いてるので、それをチェックして自分に合ってるかどうかって確かめるのは本当に大事だと思いますね。特にコロナで今やっぱ行けないじゃないですか。見に行くことによって直接話したりはできないので、ぜひウェブサイトチェックしていただけたらいいかなと思います。アフォーダビリティっていうページがありまして、これアフォーダビリティ何かというと、まあ、お金に関してのページです。で、このお金についてのページが奨学金どれぐらい大学からもらえそうかというところを表しているページになります。多くのアメリカの大学は給付型の奨学金を準備して、いろんな学生が学業を送れるようにサポートをしています。このページにいろんな奨学金の情報が載っているんですが、見えますかね。上から 1,2,3,4 つ目にカルキュレートユアコストというページがあります。何かというと、実際あなたはいくら払わなければならないかというのをここで計算しましょうというページです。ここに書いてるのは、もう5分間でハーバードの教育を受けるためにどれぐらいお金かかるかっていうのを計算しますよっていうページです。で、ここに書いてある通り、家族の世帯構成とどれぐらい収入があるのかということと、あとアセット、まあ車とかお家とかどれぐらい持ってるかみたいなことを入れることによって、大体大学から奨学金がどれぐらいもらえるかっていうところをすぐ知ることができます。そういうことを踏まえて他の民間の財団の奨学金に応募するかどうかとか、そういうところをチェックしていただければいいかなと思います。ここまでは各大学のウェブサイトについてお話をしてきたんですけれども、いろんな大学を網羅的に見たい場合あると思います。そもそもまだ大学決まってないって場合ですよね。そういう場合は私たちがやっている留学ナビというウェブサイトをぜひ見ていただければと思います。留学フェローシップ留ナビと検索していただくと出てきました。留ナビ、はい。で、このページはですね、実際に海外の大学に行っている学生が自分たちの留学先や大学、そして授業について紹介をしているページになります。結構50校以上の大学があるので、いろいろ比べながら見てもらえればと思います。どれ見たいですか？ UCLA 行きましょうか。 UCLA 見ます。はい、 UCLA こんな感じで、規模がどれぐらいかとか、教授との距離、授業形態、学食の美味しさ、これ大事ですね。都会道、こういうこともここで調べることができます。学生の経験を知らないとなかなか大学って選びにくいと思うんですよね。ここには学生生活年間スケジュールの例なども載せていますので、ぜひそういうところもチェックしながらあった大学を選んでいただければと思います。最後には出願ワンポイントとかもあるので、ぜひチェックしてみてください。それ以外にもですね、いろんな、都市についての紹介であるとか、あとは授業の紹介もあります。やっぱりどういうことを学びたいかっていうのは早めに知っておく必要があると思うので、そういうコンピューターサイエンス勉強したいとか、哲学勉強したいとか、物理勉強したいとか、いろんなニーズに応えられるようなサイトもありますので、ぜひそちらもチェックいただければと思います。はい、出願についてもあるのでね、もっと受験スケジュール細かいとこ知りたいみたいな方も見ていただければ嬉しいです。あとはですね、やっぱり最終的に受験をするとなると、各国の大使館のページも参考になるので、最後その話をして終わりにしたいと思います。どうしましょう、アメリカ大使館行きましょうか。アメリカ大使館の場合はアメリカンセンタージャパンというところが留学情報を掲載しています。で、ここはですね、エデュケーション USA という、アメリカ大使館がやっている留学情報発信団体みたいなところがあるんですけども、そちらの、イベントであるとか、あとは留学ガイドとかですね、インタビューとかいろいろ載っていますので、ぜひそういうところもチェックいただければいいかなと思います。あとは大使館によっては留学の相談を受け付けている、そういう大使館もありますので、そちらもぜひご確認いただければと思います。
なるほどですね。いや、一次情報って本当大事ですよね。あとは留学体験談については留学フェローシップさんの方のホームページですし、飛び立て留学ジャパンでも留学大図鑑というのを、はい、やっていますので、大学進学っていうところをポチッと押して、はい、と思います。情報収集をして、うん、そんな、まあ、準備をして、いよいよ出願っていう風になると思うんですけど、はい、出願は大体こう入学の時期から何ヶ月前ぐらいに。そうですね、もう本当に国にもよるんですけれども、大体1年前から半年前くらいに収まるイメージかなと思います。アメリカだと大体1月ぐらいに。そうですね、アメリカの大学は多くの大学が1月1日締め切りにしている、はい、ケースがあります。正月も気が切れないから、ね、そうなんですよ、紅白見られないんですよ。出願したらその後は特に面接とかなく、それだけでもう合否が出るっていうことなんですよね。大学によって本当に様々なんですけれども、うん、面接を課している大学もあればそうでない大学もあります、うん、で、多くの大学がだいたい4月頃には結果発表をしてくれるので、うん、春休みの間ぐらいには合否が出るんじゃないかなっていう、そんな感じ。今日は海外大学進学について準備から実際に出願してっていうところの流れをお話しさせていただきました。高島さん、ありがとうございました。ありがとうございました。飛び立て留学チャンネルではこれからも海外留学の役に立つ情報をお届けしていきますので、ぜひグッドボタン、コメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いいたします。そして飛び立てのウェブサイトについても概要欄にご紹介していますので、ぜひ合わせてご覧ください。